の着物着方教室、佐久間です。若葉さんの着物始めということで2回ほどお伝えをしていきました。今回3回目は、用意をこの上に帯を結んでお出かけをしてもらうというところをお勧めしてみようと思います。前回着物を着て帯板までが着物ですよというふうにお伝えをしていました。それはなぜかというと、土台を作って着物を着た後、幅広のこの帯板、帯で収めないうちにパタパタと動いてしまうと、やはりね、着崩れの原因になってしまいます。そういう時にもこの後ろまで続いている前結び用の帯板はすごく便利なんですね。まず帯板をして、それから何か忘れ物があったらぜひ取りに行ってくださいね。これから結ぶ半幅帯、花いかだというふうに名前をつけていますけども、名前がつくとなんとなくまた難しそうと思わずに、今日のは蝶々結びができればもう皆さん絶対に結べる結び方ですので、一緒にやってみてください。今回まだ着物着てないのよねって言われる方は、お洋服の上に帯板をつけて一緒にやってみてくださいね。見てるだけではもったいない。一緒にぜひやってみましょう。帯板をつけたら、手の代わりをしてくれるクリップ、帯板の中心に留めておきましょう。そして半幅帯です。襟をつけて足袋を履いてお出かけという時ですから、お祭りに行く文庫結びでは少しね、お尻が全部出てしまうし華やかさに欠けますよね。今日の花いかだ、すごくね、個性的な仕上がりになります。でも簡単ですよ。では結んでまいります。帯の端っこを右手でつまみましょう。そして右腕をしっかりと伸ばして、ご自分の脇の下までまず左手長さを測ってみてください。そして前に持ってきたら、右手を離して左手と一緒に押さえますよ。ここから目分量でいいですから、一手分半足していきましょう。足したとこを真ん中のクリップで留めておきます。もうね、このクリップ上手に使うと本当に帯結びが楽になります。右側にあるのが手先という名前になりますけども、折り上げて右の肩にかけておきます。前を軽く押さえておいたら、左手は帯の上をつかみますよ。帯板にすらせながら背中まで、右手で帯を迎えに行って、自分は正面を向くことだけ考えてください。そうすれば帯は必ず体に巻きついてくれます。左手は帯の上そのまま、右手は折り上げた手先の外側、じわーっと引き締めです。また右手前を押さえましょう。帯が落ちてしまわないようにですよ。左手また帯の上、帯は体に2周巻いていきますよ。今度はしっかりとまた締めていきましょう。右手は帯の下をつかみます。掴んだ右手に帯をかぶせておきましょう。左手、手を縦に使ったら、帯の下を触りながら背中まで、背中に行ったらちょっとね、帯の下触ってみてください。何枚あるかな。2枚ありますよね。内側の1枚をつまんだら、右手を脇に開きましょう。前にある手を脇に開いていきます。そしてじわっと引き締めをしていきましょう。帯を左脇まで沿わせてきたら、手先を下ろします。最初のクリップが見えてきますから、右手で取ってクリップを右脇下に留め替えておきます。そして手を離しますよ。ほら、両手が使えます。このクリップすごく便利です。前にある手先を下から持ったら、左脇に移動して裏返しましょう。右手が上、左手が下。どうの？私は今日は猫ちゃんの柄ですよ。猫ちゃんの柄の反対が見えるように全部開きました。
そしたら両方の手が少し前に出ていって左から上に重ねて半分折り、はい、これで手先が半分になりました。今度右側のタレという名称の方になります。クリップで留めたとこから体の中心に向けて斜めに折り上げていきましょう。内側に斜めの線ができてるはずですよ。ご自分の帯の内側ちょっと見てみてください。この斜めの線を利用してもう一回くるんと折り上げます。短い方を上に重ねて、はい、ひも、これはね、もうひもですよ。はい、結びました。結んだら右に持ってる方だけキュッと立てておきましょう。立てたら右の肩にちょっと預けておくと邪魔になりません。もう下に残ってるのはこの長い方だけ。くちゃくちゃってなってる一番上のとこ開いたら、はい、お羽を作っていきましょう。右の方向に、はい、羽を作りました。ぐちゃっと握り込んでもらっても大丈夫ですし、ちょっとひだを取ってもらってもどちらでもいいです。手先、肩の下ろして上からかぶせて、はい、リボン結び、スニーカーの紐を結ぶのと一緒のことですよ。こっちが長いだけ、ほらほら、これなかったらリボンですよね。タッピングする時のリボン、スニーカーの紐のリボン、リボン結びですよ。そして一本だけ足が長いな、これ使っていきましょう。先っちょを結び目の奥側に通します。はい、首元まで、はい、下ろしましょう。まだまだなんか足の長さ違うな。右左ちょっと違いますよね。揃えてあげましょう。この足の長い方の元を握っておいて、帯板と帯の間、はい、中に突っ込みましょう。これね、よく生徒さん笑うとこですよ。もうどうでもいいから突っ込んでって言うとね、笑います。しっかり突っ込んでください。しっかり突っ込むとほらほら、あ、入れすぎちゃった、またやり直す。やり直さなくて大丈夫。しっかり突っ込んだら、短かったんだったら入れたとこちょっとずつ引き出して同じ長さにすればいいんです。はい、そして真ん中くるくると下ろしましょう。お羽の格好をつけてあげれば出来上がり。必ずクリップを外して回していきましょう。左脇、帯板は回しません。帯だけ掴んでちょっと持ち上げてスルスルスルと回しましょう。後ろに行ったかな、手を回してリボンで確認です。どうでしょうか。リボン結んだだけ、上からちょっとかぶせただけでお出かけできますよね。お尻の高さもこれでカバーができます。どれぐらいの年齢の人まで結べますか。よく言われます。 YouTube 配信してるとですね、帯によります。真っ赤な帯じゃ私はちょっと恥ずかしい。でも赤でもくすんだ赤だったら結べますよね。色選びはお洋服と一緒ですよ。着物と合わせてみて自分が楽しい組み合わせ見つけてくださいね。そして最後にお出かけされる時にはこの着物クリップ2つカバンに忍ばせてぜひお出かけをされてみてください。すごく便利です。やはりお出かけしてるとトイレ行きたくなりますよね。トイレに入ったらまずクリップで袖を帯に埋めておいてください。そしてトイレに入って用が済んで、さあ手を洗いましょう。埋めてあるとお袖汚すことがなくなります。
必ずバッグに忍ばせてお出かけをされてみてくださいね。すごく便利なアイテムですよ。これから少し暖かくなってお花見ね、行くときにぜひ着物着られてみてください。そしてたくさんの方に褒められてください。お着物を召しになってると必ず褒めてくださいますよ。褒められてなんぼですよ。ぜひ楽しんでくださいね。お気楽屋の着物着方教室でした。